スパイクしてった方がいいのかな。うん、していった方がいいよ。しばらくちょっと急登が続くからさ、うん、下りの急な道だから滑るだろうからね。おー、雲が。いいね、いいね、きれいきれい。朝、山小屋です。風がちょっとあるから寒い。よいしょ。あ、またこう。よいしょ。昨日ちょっと夜景が朝方か見えましたね。で、こっちに夜景スポットと日の出スポット。こっち行くと仮坂、拳畑。よいしょ。夜景スポット。よいしょ。こんな感じ。両神さん。少しだけ昨日、夜景が朝方見えました。よいしょ。よっ。で、こっち行くと木の来た方だ。雲取山水晶山。よいしょ。で、ここが日の出スポットだったらしい。日の出スポット、ふぅ、眺めいい。見納めの景色。よし。
よし。あれ、日が隠れちゃった、この霜が溶けたらぐちょぐちょですね。だって、よいしょよいしょ、青空青空、いい天気だ。はい、これから下山いたします。よいしょ、はあ、よいしょよいしょ、こっちだ。はい、こっち行きます。よいしょよいしょ。ねえ、朝スパイクつけての出発です。よいしょ。ところどころ凍ってたり雪もあるから、よいしょ。ではでは、気をつけていきたいと思います。登ってきて、今仮坂小屋から上がってきて、あっち行くと仮坂峰、よいしょ、あっち行くと仮坂峰。はい、日本三大峠来ました。来たかった、イエーイ。ベンチもあるし、最高の景色だこれ。うわ、いい景色だ。うわ、富士山も見えてるよ今日も。富士山、富士山が、富士山が見えてる。よし。三大峠。日本三大2082、そう、秩父王冠。お、歴史のある峠だからね、みんなこれを歩いて甲府に。そうそう、
斜面が急な笹の道、笹の道を歩いていきます。景色いいですね。ここ富士山も見えるし、ずっとこの山を見ながら下っていきます。いい道だ。よし、滑んないように気をつけよう。よし、ジグザグ道を降りてきてます。木が道を塞いでる。これをくぐって、よいしょよいしょ、くぐって、よし、くぐってグイってなる。いきます。道の山は上からずっと咲き始めてキノコもなんかいっぱい生えてる。すごい滝がザーッと流れて上から降りてきました。そして登山道向こうに道がある。ピンクリボンがあって、あそこにもピンクリボンがあって、向こうにあるんで、あそこを渡ります。わかんない、取れないだろう。何がいたの？おっこじょ、おっこじょがいたのか。超可愛かった。初めて見た。青空、山の中、朝から歩くのは気持ちいいですね。よしよし、今半分ぐらい来たかな。川がちょっと遠くなって寂しいけど、鳥の声がよく聞かれますね。歩いていて、こう登山道があって、正面に山が見えて、横にも見えて、で下には川が流れてる音がして、なかなか歩いてても楽しいですね。景色よく青空で、よかったよかった、晴れて、お天気に恵まれた。途中風が強いとこもあったけど、結構すぐ止んだからよかったですね。はい、よいしょ。砂なんだよね。だから滑んないように気をつけないとって感じ。うわー、きれいきれい。わあ、かわいいのがきれい。すごい。
ここだけ咲いてる。ポツンと。あとはない。あ、向こうにも咲いてますね。ところどころ咲いてる。いや、いいですね。春ですね。うわー、向こうに川が流れてて、すごい綺麗ですね。うわー、綺麗。上から流れてくる。橋がありました。よし。すごい。崩れちゃって。危ないからさっさと通りましょう。上からね、落ちてこないように注意しながら歩きましょう。あとはずっとだいぶ下まで舗装路なのかな。おー、ここまで来た。こっからまた三富の道の駅のところまで戻らないといけないので、まだちょっと先は長いですね。よし。鳥がよく鳴いてる。桜も綺麗に咲いてる。あー、涼しい。日陰涼しい。石焼き花橋で、トンネルが、あそこが仮坂トンネルですね。よし。で、花が、しだれ桜。綺麗。しだれ桜が綺麗に咲いております。で、あそこに、仮坂トンネル、料金所。料金所見えました。うわ、綺麗。道の駅三富まで行かないといけないので、ここはまっすぐ橋を渡って行きます。またちょっと上りですね。上っていく感じか。よいしょ。出てるかな、そこに。よいしょ。広瀬道の駅と書いてあるんで、こっち行きます。山梨県側だから。ああ、道の駅はこっちと書いてあるんで、ね、向こうに、うん、行きまーす。橋があるんで、あの橋を渡ります。仮坂峠登山道入り口。向こうから歩いてきて道の駅に戻ります。140号線の国道140号に出て、もうすぐ斜め前は道の駅三富になります。あー、やっと戻ってきました。楽しかったですね、今回も。はい、ご視聴いただきありがとうございました。またお会いいたしましょう。さよなら。バイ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 。道の駅で買った西沢帝国名物って書いてあったんですよね、よもぎのやつ。なのでちょっと買ってみました。すごいね、この豆乳度。おでん。薬味とそばつゆか。なんかすごいね、お腹がこんなに出てるよ。お前太りすぎだろ。お前、それは太りすぎだろ。